上まで上がって梅健さんが直してるところを確認、一緒に上に上がって梅健さんのボタン見てる。あー、ピカもあるか。うん、あー、シェリフでシェリフ、シェリフ出てくる。あ、そうなんだ。おお、待ってかなと思った、シェリフか。よし、敵を神でピカさんかと思った。じゃあもう、よし、じゃあ行きますかね。はい、はい、ありがとうございます。はい、お願いします。おい、はい、クルーメイト。あら、シェリフ。誰もボタンに行かないのである。おう、ナイス。おー、ナイス。おー、ナイス。おーい。よかった。行こうか。ファイヤータスク。慎太郎さんを置いてってと。ブラシまったから降りるか。あった、そこ。え、デッキあら、3だ。あげまーす。3、4、7、5か。サッカーださん。念のためバイタルチェックしとこうか。あら。あら、あ、アルマはエレキにいたな、ちょっと前。あ、停電開ける瞬間ぐらいにエレキからメインに登ってきてます。あ、そうだよね、たぶん。あの、現行犯で伊豆さんがエンジンで切ってるのをカメラで見てます。あら、まあ。どっちですか？たぶん中野くん。おぉ。たぶんね、ごめん。先人、先頭、先人して。先頭、先頭、先して。いや、わからん。いや、どっちかわかんない。ごめん、なんか切ってるの見て、あ、急がなきゃと思って向かったので、伊豆さんが切ってるだけは確認。サントスもね、はい、序盤エレキに来たような記憶がある。あ、多分その後僕がシャワーで見てますね、サントスさんを。シャワー、はい。で、伊豆さんとサントスさんがシャワーにいてから、サントスさんの方を伊豆さんが切ったのかなと思ったけど、わかんない。このターン金庫行ってた人っています。フメケンは一応金庫行ってる、うん、切ってる位置はエンジンの配線前ね。あれだ、シャワーまでそこまでサントスさんが伊豆さんと一緒に向かっているかどうかって。てかごめん、ないかも。ごめんごめん、僕がアーカイブからシャワーに入るときに、サントスさんが扉を開けてアーカイブに来てるんで、エンジンに戻んないわ、多分。だから、アルマ君で会ってると思う、伊豆さんが言ったの。じゃあ、サントスさんじゃないですね、伊豆さん切ったのは。なるほど。中野君です。自分の意見で喋ってくださいよ、七子さん。テレビ直したの、七子さんです。あれ、七子さん、カメラ見てたんじゃないんですか？カメラも見た。指定でも直しました。何なのこれ？展望デッキから行きました。一番右ですよね、最後。うん、あ、覚えてないんだ。デッドブルが絶対覚えてない。覚えてないんだこれ。あれ、ちょっと待って。うん、そうだよな、お手で直しちゃうな。まあ僕目線でのみ、まあサントスさんが引き返してなかったら右で死んでると思うんで、左に死人がある人がいれば。エレキは高田ピカクロス。はい。エレキならミソだな。なんだけどピカは、まあ、結構途中からしか見てない。あと私一応、あのガチャガチャタスクですね、下げるやつ。まあまあしてんのは見てたけど、どのタイミング、まあちょっと秒数の感覚わかんないからいいや。うん、何とも言えないですね。何とも言えない。まあ多分無理そうってぐらい。藤宮くんはさ、ボタンなんですぐ押さなかった？なんか登った時にボタンの上に待機しててサボタージュなんもなってなかったから。僕は来てミーティングの勝ちタスクやってから押してますよ。あ、勝ちタスクやってから了解。梅富士ミーティングと。うん。うん。うん。俺、どうした？思った以上の入ってないな、七子さんに。入らんやろ。入らん、入らん。そんな差ありました？あるやろ。ありました。あーしかない。梅県さんがここだったね。で、4がここ、5がここ、
6がここ。6を防いず。ナイス。ナイス、もうタン。ナイス。うん、どこ入れたんかみちゃん。7個もつるのかなって。な、あ、どうやら切りたいようで、水さんは結局アルマの方を切ってそうなんですよね。うん、まあ僕目線ではって話ね。うんうん、あ、そうだ、もう1キロあった、ごめんなさい。すいません、投票しちゃいました。で、まだ H が出てない人って言いましたっけ？藤宮梅健がミーティング、タカピカガエレ、キナナコさんカメラで、旗神は？はい、ガミ最終メイン上がってます。ああ、左側ぐらいですね。はい、エレキで高田さん残してメイン上がってメイン左で終了です。はい、僕はエレキから診察に行った、診察貨物って言った時にピカさんとすれ違っていて、その後貨物で金庫タスクをやった後に停電を直すのを見ていました。一番右が最後上がっていて、最後ラウンジまで上がったって感じです。はい、まあ僕目線では畑さんっぽく見える。アーカイブシャワー間でサントスさんとすれ違ってから、で僕がメインホールのタスクを2個やるだけの時間があるんで、まあ、貨物ぐらいまでは行ってそうだなって、停電もあったから。でやっぱ引き返してるんだったら、僕がメインホールタスクをやってる時にサントスさんの文字が見えると思うんで、まあ、基本的には畑さんに見えてる、事故がない限りは。まあ、七子さんも最後メインホール上がって階段上にも死体はないような状態なので、トイレタスクの右から2番目ぐらいまでは来てないので、うんうん、アーカイブシャワー付近ってなると誰ができるんだ、あれあれか、一応その初号機右とかだった場合に藤井面どっちかあるのか、ベントレ、はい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 、はい、もしかしたらあれ藤井面の2人ってなんかその辺どう見てます？初号機右とかだったら切れそうですか？ま、ああどうだろうな、僕がね金庫行って多分金庫行くときにさっき金庫入った人誰かいないって藤宮くんが言ったから、うん、扉が開いてたんで、その停電中僕宿舎のダウンロードタスクをやってて、その時に左と下だけ開いてる状況で、はいはいはい、停電明けぐらいに僕は宿舎右の扉を開けてミーティングで勝ちだけやってボタンって感じなんで、うん、まあ、結構厳しいかなという印象。メッセンが金庫ダウンロード上がってボタンのとこ行った、なんか止まってた藤宮くんが一応いたっていう、まあ、勝ちタスクしてたならまあまあいいかなって言って埋めてるか、うん、じゃああとこのターンガミさコミュサボ直しました。あ、いい。おー、うん、もういい。ダブルキルは起きてるけど、割と油断はしてる。なんか多分大丈夫だろうって高く食ってるところは、あっ、あそこ、サコがいなくなった。あら、見てます。見てますよ。結構前なんですけど、展望ですね。展望でダウンロードしてたのでアップロードもやってると思うんで。高田さんってリアクター鳴った後どこ行きました？リアクター左行って梅剣とあってもう一回右に戻ってる、うんうんうん、見てます、うん、右にいましたね。右はガミさんが最初行って、僕がその後左行こうと思って U ターンするときに七子さん畑さんこの順でどこき右アーカイブですれ違って、僕がぐるっと回ってエンジン上まで行けてますが、そこに死体はない。あー、七子、はたさこ、じゃあどういうルートで小国右行ってる？でもピカさんとエンジン
武器庫、あ、コミツログラムで一緒に動いていて、武器庫、キッチン、石油、エレキメインです。エレキメイン、シャワー、アーカイブ。ってことは、梅系の証言が正だと俺は果たさと見える、うん。一応、慎太郎さんがね、アップロードしてるぐらいの時間で、多分畑作はね、武器庫からキッチンに降りるのは僕見てるので、基本畑作かなとは、うんうん。あとまあ、あのリアクター鳴った時点ではまだ死んでませんでした。バイタルを見てます。おお。あ、じゃあ俺と奈々子がメインであったじゃん。はい、はいはい。あの時はバイタル見た後に来たってこと？バイタル見た後に来て、その時はまだ死んでなかったけど、うん、リアクター鳴った時は死んでなかった。ヒカさんでそこからどこ行きました？私その後あのリアクター鳴ってる最中にワイヤータスク、展望のワイヤータスクまで終わらせて、であのそのままリアクターを直し、あのリフト直しに上まで上がって、梅健さんが直してるところを確認、一緒に上に上がって梅健さんのボタン見てる。ああ、ピカもあるか。うん、あ、シェリフです。シェリフ出てきます。あ、そうなんだ。おお、待ってかなと思った。シェリフか。よし、敵を加味してピカさんかと思った。じゃあもう見たかどっちかかな。ピカのシェリフはみんな確定で大丈夫。もう別にそんなには信じてない、うん。まあどの道畑迫かな。どの道かな。畑迫がマッドメイトの説はそんなに。いや、僕がて、貨物か、貨物で七子さんが手で直してるのを右で見てるので、僕マットはないので、僕がその直してる間にピカさんがエレキから U ターンしてきていて、貨物弁当で飛び、アーカイブシャワー付近にいたサントさん切れたっていうパターンだと思います、処理に関しては。まあピカさんが畑さこぎりとかでも、いや、わかるわかる、それは考えてます今。うん、私が切るとしたら畑さんしか切らないのだけ言っときますね。了解。はいはいはい、はい、どこにいるかわからんからあれだけど。あ、待って。リアクター、オッケー。おー、ナイス。負けなかったんですか。ハラハラした。ナイス。デジ。追いかけられちゃった。隠れてたのに。めっちゃ隠れてた。はい、ピカさん。いやいや、ナイピカ。ありがとう。ちょっと七子さん味しめてバイタルカメラ見すぎじゃないですか。こう確かにめちゃ見てる。伏見はマットだったな。カメラは久しぶりにハラハラしながら見たよ。見てもいいかなって思って。